こんにちは皆さん。そしてチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのデンズニ・ラックフェルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王は世界平和へのコミットメントを再確認しました。ダライ・ラマ法王はペンバチリン出席大臣と初の対面謁見を行いました。ダライ・ラマ法王はアメリカ合衆国のハリケーンにより犠牲者への哀悼の意を表明しました。ダライ・ラマ法王と CTA はインドのビピン・ラワット国防参謀長へ哀悼の意を表しました。ダライ・ラマ法王と CTA はドイツのオフラ・ショルズ新首相に祝辞を送りました。中国公安部が南中県でデジタル監視部門を設立してインターネット上の監視を強化しています。チベットの南中県に住むチベット人男性ドンゲイ氏が瀕死の状態であるとの情報が入ってきました。中国はチベット自治区アーバー出身の僧侶で学者としても知られるゴーシェラ・ジャス氏に密室裁判で10年間の実刑判決を言い渡されました。亡命チベット議会の代表団がヒマーチャルプラデーシュ議会を訪問しました。チベット亡命議会の代表団がデイリーでチベット支援キャンペーン WeTalk を開始しました。2021年12月10日、ダライ・ラマ法王14世にノーベル平和賞受賞から32周年を迎え、CTA を中心に世界中のチベット人と支援者たちが世界人権デーと合わせてこの日を祝いました。スイス連邦議会は対中政策においては人権問題を優先することを改めて表明しました。12月11日、ダライ・ラマ法王は台湾のガーデン・シャルセルセンターの招待を受け、1989年のノーベル平和賞受賞を記念する祝賀会にオンラインで出席されました。法王は挨拶の中で世界平和とチベット人の歴史的な権利が回復されることを切に祈り、この困難を克服するための取り組みを自分の責務として再確認していると述べました。ダライ・ラマ法王は12月15日、CTA のペンバチリン出席大臣と直接謁見しました。これは法王にとって2020年初頭のペンダミック以来初めての直接公式謁見でした。またペンバチリン出席大臣にとっても今年5月の就任以来初めての直接の公式謁見となります。12月13日、アメリカ合衆国のアルカンソー州、イリノイ州、ケンタッキー州、ミズーリ州、そしてテネシー州などの複数の州で多機末の被害が発生して多くの人々が人命と財産を失っていることを受け、法王はジョー・バイデン大統領に書簡を送り、憂慮を示しました。先々週発生したヘリコプターの墜落事故で亡くなったインドのビピン・ラワット国防参謀長らの遺族にダライ・ラマ法王は心からの哀悼の意を表しました。亡命チベット議会のケンボ・ソナムテンペル議長もラワット参謀長らの遺族に書簡を送り、哀悼の意を表明しました。ダライ・ラマ法王は退任するドイツのアンゲラ・メケル首相に敬意を表するとともに、オフラ・ショルツ新首相の当選に祝辞を述べました。また法王は新首相のリーダーシップの下でドイツが全世界の自由、法治、民主主義、そして人権の尊重をリードしていく役割を果たすであるという楽観的な見解を示しました。CTA のペンバチリン出席大臣とチベット亡命議会のケンボ・ソナムテンペル議長もチベット人を代表してて、オルファ・ショルズ新首相の当選に心からの祝辞を述べました。最近、南中県のチベット人はインターネット上での活動に対する監視を強化されています。中国公安部がデジタル監視部門を設立したためです。これはチベット人、特に党幹部、識者、学者、そしていわゆる違法なネット活動を行っていると疑われている
人々をターゲットにしていると言われています。彼らは SNS やチベットグループで共有されるコンテンツを含む日々の電話やその他のコミュニケーションをチェックされ、定期的に精査されています。ナクチュで行われているこの電子警察国家の監視モデルは、近いうちにいわゆるチベット自治区全体に拡大することが懸念されています。チベットのナクチュに住むチベット人男性ドンゲ氏が瀕死の状態であるとの情報が入ってきました。情報筋によりますと、彼は刑務所での長期間の拷問により怪我に苦しんでおり、重篤であるとのことです。ドンゲ氏は2008年、デル軍での反抗産開発の抗議活動について亡命チベット人に情報を伝えたとして、国家秘密漏洩罪で逮捕されました。彼は50歳の実業家で熱心な環境保護活動家でした。彼は逮捕後隔離拘禁され、まだ長期にわたり公正失踪とされてました。つい最近、ドンゲ氏がデル軍の刑務所に拘留されていることが判明しました。判決を受けたという情報はありませんけれども、彼はデル軍刑務所に収監され続けています。ドンゲ氏はナクチュ県デル郡シャクチュ町のダクラ村出身です。中国はチベット自治区アバ出身の僧侶で学者としても知られるゴーシラビャソー氏に密室裁判で10年の実刑判決を言い渡されました。中国国家安全部は2020年10月26日、生と死で平和的に意見を表明したゴーシェラ・ギャソ氏を投獄し、それ以来隔離拘禁しています。ゴーシェラ・ギャソ氏はチベットの環境、宗教、言語、そして文化の保護のための率直な主張と活動で尊敬されている高名な僧侶で学者、教育者でもあります。12月14日火曜日、憲法ソナムデンペル議長が率いるチベット亡命議会議員団がヒマチャルプラデーシュ議会を訪問しました。ヒマチャルプラデーシュの森林大臣のシリ・ラケーシュ・パタニア氏によって招待されたチベット亡命議会会議議員団体は、新興中の議会で温かく歓迎されました。訪問中のソナムデンペル議長は、同州の議長のシリ・ウィピンシング・パルマール氏、野党党首のシリ・ムケーシュ・アグニホーテリ氏、森林大臣のシリ・ラケーシュ・パタニア氏、社会正義エンパワーメント大臣のサルウィン・チョーダリ氏、電力大臣のシリ・スクラム氏らと面会しました。チベット亡命議会の代表議員団が12月13日火曜日からデリで WeTalk チベット支援キャンペーンを開始しました。代表議員団のメンバーはセルタ・ツルジン・ゲシェ・ラランバ・ゴーロブサン・ペンデ、ギャリ・ナムギャル・ドーカル、ゲシェ・アンドン・リンチェ・チョーダ・ギャソです。インド議会の討議会議中、チベット議会代表団は大臣や国会議員に面会して、チベット国内の危機的状況を訴え、チベットのための全土インド国会フォーラムの復活を呼びかけました。代表団はまた、チベットにおける厳しい人権侵害に連帯して、2022年の北京オリンピックのボイコットを検討するようインド当局に訴えました。さらに、駐インド台湾大使とも会談しました。このチベット支援プログラムは今月23日まで続きます。2021年12月10日、ダライ・ラマ法皇14世にノーベル平和賞が授与されてから32周年を迎えました。CTA を中心に世界中のチベット人たちがこの日を祝いました。ダラムサラの元殿基準で行われた記念式典で、内閣の亡命チベット議会は、ダライ・ラマ法皇が世界に平和をもたらし、チベットの自由を回復するため普段の努力を続けてきたことが法皇の生涯の遺産であると認識しました。で、チベット国内の抑圧されたチベット人たちに思いを馳せました。内閣は自由な国に住むすべてのチベット人、特に
若者に対して最近開始した WeTalk ボランタリーチベット擁護グループに積極的に参加してチベットの大義を実現するために各自の能力や技術を生かして貢献するよう呼びかけました。チベット亡命議会は中国共産党が発表したいわゆるチベット白書を非難しました。憲法ソナムテンペル議長はこの白書は嘘とさまざまな歴史的事情を歪曲の要約したものに過ぎないと述べました。亡命チベット議会はまだ中国に2022年冬季オリンピック開催の栄誉を与えるという決定は公正ではなく当義に反するものだと述べました。また同日インドチベット友好協会が25周年を記念してヒマラヤンフェスティバルを開催しました。フェスティバルはダラムサラのチベット舞台芸術センターで2日間に及んで開催され、期間中ペンパスリン出席大臣と憲法ソナムテンフェル議長が出席しました。国際人権デーを記念しててスイスリテンシュタインのチベット人コミュニティは平和的なデモを行い、ジャネーブの国連人権高等弁務官事務所で中国によるチベットへの弾圧と人権侵害が続いていることに抗議しました。同時にオーストラリアのチベット人コミュニティは中国大使館からウィーン市中心部までのピースマーチを行いました。オーストラリアではチベット人コミュニティが主催した祝賀会に数百人の人々が参加しました。リトアニアチベット議員連盟はこの日を記念してて、現在のチベットでの人権状況についてのウェブセミナーを催しました。一方、ワシントン DC でも祝賀会が開催されました。清大王のナムギャル・チュードゥ博士にとってこれが初めての公式行事となり、雑誌「北京の春」の編集長浩平氏が特別ゲストとして参加しました。ボストンのチベット協会では NBA ボストンセルティクスのスター選手で人権活動家のエネスカンター・フリーダム氏と元出席大臣のロプサン・センギ博士が出席し、この日を祝いました。モスクワのチベットハウス政府チベット財団モスコチベット協会デーボン基金はダライラマ保護のための長寿の祈りを捧げました。ネパールのカトマンズにあるチベット事務所はソエンブナートのダラクソインで厳重な警備の下で祝賀会を開催し、シェカル・シェデ・ガンデン・レクシェリン総員のケン・ルンブチェが主賓として出席しました。ロンドンでは英国のチベット人コミュニティによって文化的なパフォーマンス、エッセイの朗読、ダライラマ保護14世についてのクイズ大会や植樹プロジェクトなどが行われ、楽しい祝賀会となりました。スイスでは現在開催中の討議議会では中国におけるチベット語に対する圧力の増大に言及して、改めて対中政策においては人権問題を優先することを表明しました。スイスチベット議員連盟の共同議長であるニコラス・ワルダー氏は、中国が標準中国語の普及を推進してチベット語を教える学校が閉鎖されていくことに懸念を表して、スイス連邦議会に対してチベット人の文化的権利の現状やチベット人の宗教的権利、特に宗教指導者を自由に選ぶ権利についてのスイス政府の見解を問うよう要請しました。はい、これで皆さん、今週のニュースは以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。今週も皆さんにとって良い1週間になりますように。